元祖サブカルだよやっぱりね、特に諸星大二郎の世界観が好きで、暗黒神話に出てくるそういう縄文の文化とか、それまで揺れてたの陶芸家になるかバンドやるかみたいな。アダムスキー型 UFO のプラモデルの上に土偶が乗ってるいつのカメラだ。全てのオカルトは UFO でつながるんだよ。だからやっぱり宇宙人だったのかなみたいな。あれギター弾くそうですね、ギターとせっかくだから。じゃあ喋りながら。これどういうギターだっけ？これあれなんですよ。アナキーの藤沼真一さんのチャリティーオークションですごい交流したんですけど。どこの？なんか藤沼さんのギターテックみたいな人がオリジナル？アクリル？そうですよね。なんか青いアクリルですね。ストーンズが使ってるなアンペグのみたいなイメージした。重いの。どんなもんですかね。そんなに。まあそういうことだね。アンペグよりはなんか普段メロディーメーカーとか使ってると軽いよねあれ。めちゃくちゃ軽いじゃないですか。結局あれ基準すると全部重くなってるみたいな。よくわからなくなって。そうね。俺エドワードの持っててありましたよね。覚えてます。前のアルバムの時に使ったレッド・イット・ロックス。レッド・ロックスの時使ってましたよね。あれを TV カラーに塗ろうかなと思って。まだあるんですよね。そうある。エドワードでもすげえいい音なんだよ。あれ結構僕何度もエディさん弾いてるの見たことあります。ある。最近使ってないな。そうですよね。見ないなと思って。今一瞬あれ弾いた？違う？ジェイルブレイクかと思った。じゃなかったでした。そうか。間違えた。あれちょっと凝ってますよね。なんかそうなんかこうなるんですよね。ピストルズがさめちゃくちゃにかっこよくしてるけど、はいそうですよね。あれもね2つギターが入ってて、1つはなんか2つあるんだよな。もう1つある。そうなんですね。凝ってるよね。凝ってますよね。そうそう。なんか次の今ネオモッツな曲作ってるんだけど、それでこれ入れようかなって言って。なるほど。これもデビッド・バッツ。ジャムですね。そう、これをちょっとメドレーでこれを忍ばせようかな。ジャムのそうだ、ブルースもやってる。なんかブルース・ボックストンが今またやってますよね。またやってる？そうです。なんかスティーブ・トルフィンガーじゃなくて。じゃなくて、そう、スティーブ・トルフィンガーズもやってたんですよね。やってたね。来たよね。らしいですね。そうそう。僕見た時多分違ったんで。違ったんだ。新曲。っていうフレーズ。これちょっとネオモッツな感じで今作ってて、コーズみたいなノリで。なるほどなるほど。かっこいいですよね。これにさっきのを入れたり。なるほどなるほど。またそれで遊ぼうかなと。作曲中なんだよね。なんか最近の
エディさんのそういうのを聞いてて、うんまあできてから言うとかじゃなくてけど、エディさんがそうなってから僕マット3のオマージュのそういう曲作らないといいよ思ったことあって、やってよドゥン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 とかあやってやってみたいなのとかやってやってやってホイバティネージュチャラララチャラとかそれ嬉しいねちょっと密かに考えてるんですけいいねど、もうできてから言うとそれは嬉しいな。ちょっと家でガレージバンドで作ろうかなと。いいね聞いてみたい。ちょっとそれは嬉しい。そうエディさんもそう真似される側からそっか真似する側から真似する側に。まあそれはエディさんの真似してる上がる人いっぱいいますけどね。いやいやいやでもそれは嬉しいね。まあ俺のその今のさいろいろオマージュメドレーっぽいはい曲作りは、考えてみるとやっぱりそのクリス・ペディングのはいギタージャンボリーギタージャンボリーね、はいほらサポートやったじゃない。そうですね、見ました。はい2回やったから、はいそれもあって俺はそれああいうギタージャンボリー的な曲を作る権利があると思ったのそれで俺なりにギターヒーローって作って、はいはいはいそうそうそうそれとまあよくそういうのあるじゃない。ストレイキャットの G&AD とかさ、はいはいはいそうですね。そういうそのオマージュっていうかトリビュート曲、はいそのアーティストに対して、はいだから例えばさジョニー&ジェリーとかさいやジョニー&ジェリージョニーのラーといいですねそういうの作ってみたいなとかいろいろねアイデアはあるんだけど、ああいうのはすごくやっぱ音楽好きとしては嬉し愛がくなるし、あるよね。はなんかすごいリスペクトしてるよね。い、ふと思いましたね。ニール・セダかなんかも「Gonna take a trip to Lonesome Town Gonna stay a heartbreak hotel a fool such as I」とかってそっか。チューチューとですね。そっかそっさあか。なんだっけ死んじゃった人なんだっけロンサムタウンの人リッキー・ネルソン。リッキー・ネルソンか、はいはい、じゃないあれさっき言ったやつ。そうですね。ロンサムタウン。リッキー・ネルソン。ロンサムタウンね、クランプスがカバーしてる。やってますね。あれまたかっこいいですね。あれ鳴き声入ってるね。入ってますね。すすり泣いてるよねあれラックスインテリアが。あれすごくいいです。カバーいいよね。キックがさ2発ドッドンはいはいドッドンはい。って感じ。そうだ、久しぶりに聞きたくなる。あれすごい切ないか僕最初ポール・マッカートニーので聞いたんですよ。やってんの。しかもニック・グリーンとやってたね。デビッド・グリーンギルモアのギターで、はいイアン・ペイスドラムと。なんかやってた。そっかそっか。あれチョイスすごいよね。ポール・マッカートニーのあのバンド好きですね。人選が人生がすごいですす。ごいよね。ピンク・フロイド、パイレーツ、ティープ・アップル、ビートルズ。すごいね。最強すぎるでしょ。最強すぎます。よくお店で流してるんですけど DVD。なんかセッションやる。なんか難しいねセッション。チャイニーズロックス。ワン、ツー、スリー、うるせえ。こんなのもいいんですよね。そうね。やっぱりチャイルドロックスが一番好きかな、ジョニー・サウスの曲で。はいはモントゥルーズよりも。い。ヘルレーサヘルレーサーね。ー、マット3のはいはいはい945にやってたじゃないやつだね。あれはねバイク仲間で組んだバンド。はいはいはい。全員ロッカーズっていうかカフェレーサー、イギリスのバイク乗りの、はいそういうカルチャーのやつらを集めて、はいはい。だからみんなカフェレーサーのバイク乗って革ジャン着てああいうスタイルでロッカーズのブームの頃のイギリスのロックンロール、はいクリフ・リチャードとか、はいビリー・フューリーとかジョニー・キッド&パイレーツとかシャドウズとか、はいはいトルネードスとか、はい。ねビートルズが出てくる頃までの50年代終わりから63年4年ぐらいまでが要はモッズブームの前はロッカーズブームだったんだよね。はいはい。でロッカーズブームはイギリス国内だけだったからあんまり知られてないじゃん。はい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 。でブリティッシュインベージョンでビートルズ以降のビートバンドたちははい世界中で流行ったじゃない。はいはい、そうですね。だから
認知度があるんだけど、はい、実はその前はイギリス産のロックンロールっていうのが流行ってて、はい、イギリス国内ではロッカーズバイク乗りロッカーズがたくさんいて、はい、超流行ってたわけで、それをなんかみんな忘れ去られてるのがちょっとなんか寂しくて納得いかなくて、はいはい、でロッカーズのバイク乗りたちはいるけど革ジャン着たりして、はいはい、そういう音楽あんまり聴いてなくて、はいはいはい、せいぜいパブロックの頃のパイレーツとか、はいはい、ああいうのは知ってるけど、いまいちそういう50年代終わりから60年代頭のビース・テイラーとかさ、はいはいはい、ブランニュー・キャデラックとか、はい、ああいう人たちを知らなすぎて、ちょっとここはちょっとニッチだけど やるべきじゃないかと。でその音楽的なそういう動機と、もう一つはコンセプトとしてはスティーブン・キングの映画で「ブロス」っていう放題の、映画があって、それは50年代のホットロッターが、はい、現代に蘇るっていう、そんなのがあるんですか。亡霊と幽霊だから、それがすごいみんなさ革ジャン着てさ、リーゼントでさ1955年のシェビー乗ってさ超ホラーメイクだね、死人だから、墓場から蘇ったホットロッターっていう、そのコンセプトが超かっこよくて、はいはい、その雰囲気をロッカーズに当てはめてみた。だから墓場から蘇ったバイク乗りのカフェレーダー集団で、そういう当時のブリティッシュロックンロールをやるっていうコンセプトでヘルレーサーをそうなんですねやったの。スティーブン・キングもそれ僕知りませんでした。その映画面白いよ。映画になったりはしてない。映画原作がスティーブン・キングで。原作スティーブン、はい。要はハイスクールの生徒が一人死ぬと一人蘇るの。その50年代のホットロットの不良が、はい、それでその教室の先生に恨みがあって、出てきて化けて出たみたいなそれが超かっこいいんだよ。いやそうペットセメタリーとかみたいに、はいはい、ラモーンズとかロックンロールが流れるわけじゃないんだけど、はいはい、その50年代のそのホットロットのカスタムも超かっこいいしファッションも超かっこいいのよ。エンジニアブーツ履いてロールアップしたジーンズで革ジャン着て超かっこいいよ。面白いですよストーリーが。そっか、そういう影響もありだった。そういうバンドだったね。でギターの千代くんっていうのが、はい、かっこいい人じゃない。元ハットトリッカーズで。ハットトリッカーズで彼はいつもねホラーメイクしてたのいつも。はいはいはい。それで面白いなこいつと思って、キャラが良くて、はいはい、でそのホラーなイメージが湧いて、じゃあその映画みたいな感じでちょっとホラーなロッカーズっていう。なるほど。っていうコンセプトがちょっとね早すぎたっていうか、今でも多分あんまり理解されてる。はいはい。だから今回これねマッド3のニューシングルがこれロッカーズコンセプトなんだけど、はい、これはちょっと分かりやすくロッカーズだけだと分かりにくいから、 A 面でこの「リアルクールキャッツ」っていう曲はネオロカビリーの雰囲気の曲にしてウッドベースで、はい、B 面をコテコテのこのロッカーズにしたわけ。なるほど。そしたら分かりやすいかなと思って。なるほど。っていうのはロッカーズって実はネオロカの時にリバイバルしてるのよ。そうなの。デッドビーツってバンドが、ちょっとそれ知らなかった。デッドビーツってバンドがその当時のそういうロッカーズの格好で、ネオロカの分類されがちだけど、実は結構ガレージっぽい、シャングリラスとかのロックンロールをその80年代にやってたバンドがいたのね、そのデッドビーツ。その時代は要はそのロカビリーリバイバルとロッカーズリバイバルが同時に起きたわけよ。だからネオモッズの頃にやっぱり80年代頭、ネオモッズは70年代終わりだけど、それと同時にネオロカビリーブームがやった時に、それと同時にイギリスではロッカーズのリバイバルも同時にあった。そうだったんですね。そのコンセプトをミックスしてロッカーズとネオロカ、それがリアルだなと思って。そうですよね。ただそのロッカーズの曲は B 面なんだけど、 B 面でやった曲はノーストッピングって言って、デーブ・クラーク5の曲で、その曲は何に使われたかというと、映画でそのデーブ・クラーク5がサントラを担当したハブ・ア・ワイルド・ウィークエンドっていうそれの挿入歌で、それがモッズとロッカーズ両方出てくる。だから明らかにデーブ・クラーク5はロッカーズの曲として
そのノーストッピングっていう曲を作ってるの、はいっていうのはブランディ・キャデラックのフレーズあるじゃん、はいはいね、ビース・テイラーの、はいクラッシュがカバーしてるけど、はいこのフレーズってやたら当時流行ったのよ。はいはいミッキー・モーストっていう人がいて、はいあれのザッツ・オーライト、はいあれジミー・ペイジがギター弾いてんだけど、ああそうなんですね、あれもっていうのがあって、なんかやたらこのフレーズが流行ったと思うんだよね。流行ったんだよ、なんか多いのよ。でそれのそのことをちゃんとデーブ・クラーク5が知ってて、デーブ・クラーク5ってみんなほらマージビートみたいなバンドだと思ってるけど、結成は1957年、だからロックンロールコンボだったの。だからロッカーズの時代をもろに生きたバンドなの、活躍したバンド。だからそういうバンドが作った曲なのね、ノンストッピングとか、そのロッカーズをテーマにした。でその曲をカバーして、そこにいろんなロッカーズのフレーズをまたぶち込んだんだよ。なるほどなるほど。例えばアパッチ、ベンチャーズでも有名な。そうベンチャーズで有名だけど、あれ本当はねシャドウズですね。あれブリティッシュな曲で、それとかあと映画でビートガールっていうのがあって、ビート族ってはじゃん、ビートニクスのがテーマのイギリスの61年の映画かな。それダムのをカバーしてる。ダムのもカバーしてて、っていう曲なんだけど、それもちょっと出てきたり、とにかくいっぱいそういうのがいっぱい出てくる、散りばめてあるの。なんかそれこそマット3って結構そういうエディさんとかキョウさんとかもそんなイメージ持ってるんですけど、もともとのドラマこういろんな文化からサブカル要は元祖サブカルでやっぱりね、特に諸星大二郎の世界観が好きで。諸星大二郎さん、そうだね。暗黒神話がすごく好きだね。一番影響を受けた。うちにありますね。ちょっと人に借りっぱなしだ。そうそう、あれでさ、主人公のたけしが縄文土器とかを博物館とかに見て回るシーンとかあって、すごい影響を受けて、俺もいろんなところに縄文土器見に行って、陶芸家を目指してたんだけど、高校の時。エディさんですか？あ、そうなんですか。それでなんでかって言ったら縄文土器が好きすぎて、そう縄文土器作りたいと思って、で陶芸部入って、そうそれで美大受けたんだけど落ちて、なるほど、諦めたっていうか、それで桑沢デザインっていう学校入って、それは服飾系の学校、小野内も行ってたんだけど。そうなんですか。それでバンドに専念して、それまで揺れてたの、陶芸家になるかバンドやるかみたいな。なるほど。それは縄文の影響、暗黒神話に出てくるそういう縄文の文化とか。結構昔ね、中野のボロ市とか行くと土器は売ってたの。縄文土器の破片は売ってて、それは普通に買えたの。そういう本当に好きなんですよ。うちUFO のこういうモノグラムのアダムスキー型 UFO のプラモデルの上に土偶が乗ってるから、いつの紙だから。そうね、あと UFO 流行ってたね。よく呼んでたよ UFO。みんなで手つないでワイン飲んで2回ぐらい見たことあるね。本当ですか。兄貴にね、兄貴が宇宙ノイローゼになって、宇宙ノイローゼ、ある日俺が小学校2年ぐらいの時にお前は宇宙人だって、俺の弟を返せ、俺の弟にすり替えた宇宙人だろうって言われたの。で違うよ、僕だよって毎日言うのよ俺に。でいや違う、お前は宇宙人だって早く俺の弟を返せって、すり替わっただろうっつって毎日言われてたら、そのうちあれ俺宇宙人だったの毎日言われてたら俺もしかしてと思いますよね。思って、そういうすごい宇宙ノイローゼになっちゃってるんですよ。それと同時っていうか、その後ね、結構大人になって20歳前、18、19の時にいろいろライブハウスの友達が出てきて、その時に5688のよっちゃんとか知り合って、みんなが俺のこと宇宙人ってあだ名をつけたの。
別々知らない人が自然に自然なんつうかその違う人たち、その違うなグループの人たちがそれぞれ俺のことを見て宇宙人ってあだ名をつけた。やっぱり宇宙人だったのかなみたいな。宇宙人あとね小学校何年生か忘れたけどね、頭にねちょっとしたね突起があるのよ。今でもあるんだけど、インプラントかなと思ってなんかほら宇宙 UFO にさ連れ去られてよくさ埋め込まれてた。そうあります。あれかなと思ってずっとなんかあるんだよここに。記憶とか消されてっていうか、そうなんだよ。消されるから覚えてないんだけど。そうなのかも。だから宇宙人かもしれないね俺。もしかしたらそうなのかもしれない。うちにもなんかプレアデス人に連れられた人の本あります。マジで。まあちょっとどんなものかどこまでって感じですけど。プレアデスとかアンタレスとかねあるよね。アンタレス。なんかプレアデス人ってこう人間に結構近いんですよね。猫型のもいるよね。わかんないです。ちょっと。それはシリウスかな。なんかまあでも見た目ね金星人とかもそうだっていうし、人間に近いって。なんかプレアデス人実体ないけどかなり人間に近いみたいな。実体ないの？実体ないらしいんですよ。でも結構近くてでも高度なある文明を持ってるからいろいろこういい方にやってくれるみたいな。まあいい宇宙人と悪い宇宙人がいるからね。そうでしょうね。そう。まあでも宇宙人って神様だと思ってて。神仏？竜とかさ、ああいうのも宇宙生物というかさ。だから全てのオカルトは UFO につながるんだよ。だから吸血鬼とかも宇宙人だし、だからモンスターいわゆるユーマとかそういういわゆるモンスターたちは全部地球外から来てると思うんだよね。外宇宙から。だから昆虫もそうかもしれないよね。違う生態系だよ。なんか仕組みが違うじゃん。すごい丈夫だし。見た目とかもなんか機能的だし。そうですよね。なんかだからパラレルワールドというかさ。こんな武器みたいなのがついてるじゃん。そう。我々ついてないじゃん。そうなんだよ。カブトムシ。おかしいわ。だって昆虫の方が多いんでしょ。この地球上の生物って。なるほど。まあそう考えて昆虫以外よりもそうかもって気がしますよね。ものすごい数いるわけよ。種類も。だからこの地球は昆虫の世界なんだよ本当は。俺たち上物で地を這う者たちの方がたくさんいて、実は数も種類も虫の惑星なんだよ実は。そうか、なんか人間が支配してるような感覚になってるでしょ。でも実は虫たちが支配してる。全然乗っけてもらってるような。そう支配してるのはあとは猫だね。猫猫は可愛いだけで人間を奴隷にしてるでしょ。いや絶対そうだと思います。神でしょ。偉いんだよ猫の方が。猫偉いね。僕はずっと猫と暮らしてるんですけど、その感覚は僕も思ってて。もう可愛いだけでメロメロになるでしょ。なるんですよ。やっぱ支配されてる感じって僕も感じてました。洗脳されてんだよ。出ますよね。だから猫も宇宙人だと思うよ。確かに。でも本当飼ってるとかそういう感覚じゃないですね。そうこっちの方が付いてるから。向こうの立場上な感じは。そうでしょ。普通はさなんか犬とかみんな役に立ってくれるじゃんなんか。そうですね。猫何もしてくれないから。猫何もしないですもんね。でもいてくれるじゃないですか。そういてくれるだけありがたいじゃん。すごいねそれって。エディさん今は猫と暮らしてる人。もうみんないなくなっちゃった。でももうね前飼ってた子忘れたくないから新しい子は迎えたくないんで。なるほどなるほど。やっぱお話聞いてて、エディさんのやっぱりそういうもちろんロックのことめちゃめちゃ詳しいんですけど、いろんな部分があるからそういう神秘的なことだったり漫画とかそういうカルチャーのだったり。音楽をやるっていうのは音楽を奏でさせてもらってるだけで要はよりしろっていうの、もう宇宙からの電波というかそのエネルギーをなんていうかな受信して、それをみんなに届けるっていう役目なわけで、音楽を決して作ってるわけじゃなくて奏でさせていただいてるみたいな、そういう役目なのよ。宇宙から来てるそのエネルギーをみんなに届けるみたいな、そういう感覚で音楽やってる。多分そういうもんだと思うんだよね。
アートっていうのはでも本当それぐらい壮大だと思っていて、まあ多分他の芸術もそうだよね。はい他のこともと思うし、そうそうそう。でもさギター弾いてるとさどこを押さえればいいかわかるでしょ。あはい今これはここだっていう、なんか自然に動くでしょ指が。はい、それはほら神のお告げを自動筆記する人いるじゃん。はい、ああいうのと一緒で、はい、多分やらされてんだよ俺たちは。そういう感じ。全然まとまんないね。いや十分だと思うというか、それでもすごくそういう感覚で、僕が好きなミュージシャンってアーティストの人たちってみんなそういう人たちの気が多分そうだと思うんだね、芸術ってものはね。でもその翻訳者のようなとか伝える、宇宙からのそれを伝えるような、そこにやっぱ長けてないとできないと思うし、何かそういう力を持ってないと、そういう多分選ばれてるんだと思うよ。はい、お前やれって。そういうエディさんがすごく好きです。いやいやだからなんか練習ももちろん大事だけど、はい、そういう感覚を研ぎ澄ますのも大事で、そうそう練習して身につけたことでその宇宙からのそれをそう相乗効果っていうか余計表現できるようになる、表現できるようにその宇宙からの言葉を、そう気をつけて生活してるといろんなサインがあるから、はいはい、啓示というか、そういうのをちゃんと受信して、やるといい音楽が作れる。